失礼いたします。ご注意ください。はい、発車いたします。ご注意ください。はい、発車いたします。お疲れ様です。
はい、お支払いいたします。お使わせください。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 はい、お支払いいたします。
はい、発車いたします。お使いください。はい、というわけで、お疲れ様です。では、失礼します。はい、半沢でございます。はい、ご紹介させてください。こちらにございました。お願いいたしました。はい、発車いたします。お使われください。はい、発車いたします。お使いください。はい、私の電話でございます。お仕事を受け付けてください。よろしくお願いします。はい、失礼いたします。お使われください。
していらっしゃいます。お捕まりください。お捕まりください。はい、発車いたします。お捕まりください。やめときゃないでございます。お仕事お気をつけください。ご車ありがとうございました。お待たせいたしましたはい、発車いたします。お疲れください。はい、発車いたします。お捕まりください。
町都営住宅前でございます。次、止まります。扉が開くまでそのままでお待ちください。ご足元お気をつけください。ご乗車ありがとうございました。お待たせしました。はい、足をします。お捕まりください。扉が開くまでそのままでお待ちください。大和町でございます。ご足元お気をつけください。ご乗車ありがとうございました。お待たせいたしました。はい、足をします。お捕まりください。
はい、発車いたしまおつかまりくだす。さい。はい、おつかまりください。次は十条中原2丁目、十条中原2丁目でございます。発車しはい、ます。発車いたします。おつかまりください。おつかまりください。次は中十条4丁目、中十条4丁目でございます。はい、ございませんか。はい、通過いたします。はい、この先揺れますのでご注意ください。次は東十条4丁目、東十条4丁目でございます。都バス、都電、都営地下鉄、日暮里舎人ライナーを別々の定期券でご利用のお客様は、連絡定期券の場合、割引になります。どうぞご利用ください。次は東十条4丁目でございます。次、止まります。扉が開くまでそのままでお待ちください。はい、東十条4丁目。お足元お気をつけください。私は、はい、ございました。お願いいたしました。はい、よろしくお願いします。おつかまりくださおつかい。まりください。次は神谷1丁目、神谷1丁目でございます。次、止まります。扉が開くまでそのままでお待ちください。発車いたします。おつかまりください。はい、お知らせいたします。おつかまりください。はい、右に曲がります。少し皆様のご協力をお願いします。次は北区神谷町でございます。次、止まります。扉が開くまでそのままでお待ちください。
足をいたします。ご注意ください。足元をつかまえてください。足を出します。おつかまりください。失礼いたします。おつかまりください。はい、5時40分でございます。ご仕事を受け付けください。私はお願いしました。はい、足を出します。おつかまりください。
大事にしまいなさい。私も東京生から朝からシャーイをよろしくお願いいたしました。発車します。よろしくお願いします。おお疲れ様です。ください。はい、都営バスをご利用いただきましてありがとうございました。次は王子駅前、終点でございます。エネステグループの個別指導塾、東京個別指導学院へはこちらをご利用ください。お客様にお願いいたします。バス停での喫煙はご遠慮くださるようお願いいたします。どなた様もお忘れ物のございませんようご注意願います。次は王子駅前、終点でございます。大ちゃん、お疲れ様でした。まもなく無事終点でございます。車内にお電話を落とし物ございませんようお電話できました。確かにございます。